おはようございます。今週もね、日常を晒していきたいなって思います。で、今週は夜勤週になってます。今週もね、頑張っていきたいと思います。相変わらずね、寝癖が爆発してますね。今日の朝ごはんです。で、これがアンパンで、これがなんか普通のノーマルパンみたいなやつで、これがね、サービスでもらったパンの耳ですね。これパン屋さんで買ったパンなので、多分めっちゃ美味しいと思います。それでは、いただきまーとん。いただきます。うまっ、まるでパン食べてる時がめっちゃ幸せです。はい、眠いんでね、寝たいと思います。はい、今日の弁当です。今日はね、マジでめちゃくちゃ手抜きですね。3分ぐらいで作りました。じゃあ仕事行ってきます。さあ、行くでやんす。仕事終わりました。今日はね、初日から2時間15分の残業をやりましたね。マジで疲れた、マジで疲れましたね。初日からね、2時間15分の残業はね、そりゃちょっとね、世間は許しちゃくれやせんよ。ということで、もうね、今からもう帰りたいなと思います。お疲れ様でした。はい、で、今からはコストコでね、買ったパンをラップで包んで、ジップロックに入れて、冷凍して、保存していきたいと思います。さすがにパン好きの僕でも、この量はね、一気には食べれないですね。それでは、やっていきます。あ、めっちゃパンのいい匂いがする。いや、このね、コストコホールセールコーポレーションの、このパン、結構ね、有名で、みんな買ってましたね。みんな一家に一パックみたいな感じでみんなやってましたね。それではね、これにね、入れていきたいと思います。いや、それジップね、いや、それジップねっていうツッコミが画面の向こうからね、聞こえてくるんですけど、はい、パンがね、パンパンに入っていますね、今日はね、山男の春のぶスタイルです。はい、パン食べていきます。うますぎるわこれ、うますぎる。はい、今日の弁当です。はい、最近のね、トミズキッチンはね、本当に手抜き料理ばっかですね。やばい、そろそろ頑張らないといけないですね。はい、さあ仕事に行ってきます。しゃあ、行ってきます。仕事終わりました。今日はね、2時間半も残業やりましたね。結構疲れた。髪キノコやん。
はい、今からバスケをしたいと思います。そこでね、買ったパンを焼いていきたいと思います。美味しそうっすね、マジで。いただきます。うまっ。中ふわ外カリで、噛んだ瞬間に果汁が口の中で溢れ出てフルーティーな感じ。ごちそうさまでした。コストコホールセールスコーポレーションめっちゃいいわ。はい、弁当はね、焼きうどんです。これね、僕焼きうどんめちゃくちゃ作ってるんですけど、かなり上達してますね。多分そこら辺の主婦よりかはうまく作れると思います。仕事さあ、行くで。はい、ETC カードだ。今日はね、2時間残業でしたね。マジで疲れました。めっちゃ疲れた。はい、ピレグミ買ってきましたね。これね、JK 時代に僕毎日食べてましたね。この T シャツめっちゃ可愛いっすよね。友達からもらったんですけど、めっちゃ可愛くてめちゃくちゃ気に入ってますね。これパンを焼いてます。マジでうまそう。はい、朝ごはんです。いただきます。これチーズ、うまい。仕事行ってきます。今日めっちゃ暑い。日中のドバイぐらい暑い。まあ僕ドバイ行ったことないんですけど、木曜日行ってきます。仕事終わりました。今日はね、1時間15分の残業でしたね。めっちゃ早く終われた。で、せっかく早く終われたということで、もう今日はもう速攻家に帰って行きたいなと思います。
はい、スキヤ行ってきたんですけど、僕財布持ってなくてお会計が590円だったんですよ。でペイペイの残高が596円でした。耐えた耐えた、マジで焦った。はい、ちょっとね、スキヤを食べてしまったので太らないようにトレーニングをしていきたいと思います。はい、今日めっちゃいい天気ですね。日差しがめちゃくちゃ強い。グラードンでもおるって。うわー、美味しそう。マジで。はい、今日の弁当です。今日はカレーチャーハンにしましたね。やるぞ、チェンジ。はい、さあ仕事行ってきます。はい、今日はねもう金曜日ということでラストなので、めちゃくちゃ頑張りたいと思います。頑張れくんじゃなくて、あ、暴れるくんぐらい頑張りたいと思います。よいしょよいしょよいしょ。仕事終わりました。2時間15分も残業やりましたね。疲れすぎて鼻筋なのに全然テンション上がらないっすね。鼻筋最高。レッツゴー解放、解放エクステーション、レッツゴー解放。はい、ピレ組。お、星が出ました。最高。これはねマジでいいことある。これはねマジでいい。はい、鼻筋のね最高の気分で飲む今回のお飲み物はこちら、ドン、サントリーオールフリー。これからちょっと運転するかもしれないということで、ノンアルで乾杯させていただきます。はい、8対2ですね。いただきます。あ、おつまみはこちら。今から出かけていきたいと思います。雲めっちゃ綺麗じゃん。ちるいわ。やっとる。ハム。めっちゃ難くね。いけるいけるいける。いいね。うん。離すよ。うん、行きます。おお、バカ焦げとるやん。めっちゃうまそうやん。何俺。いただきます。バカうまい。めっちゃ食べてるやん。ワンちゃん卵割れとった方がいいぞ。
冷えてるよね。おー、やばっ、そっちやばそう。ここが映えする。うん、提供する。これは案件ではございません。はい、富田クッキングです。今日はね、ベーコンエッグを作っていきたいと思います。え、カメラマンって本名 OK？ ダメに決まっとるじゃん、本名。ダメ、ダメだよ。カメラマンは今回な…おい！いくよ。だからさ、よ、いいね。ちょうどいいぐらいだ。気付けて。うん、テープ終わりましたか。火終わった？終わった。今回はレタスを作ったということで、皆さんもね、作ってみてください。以上、富田クッキングでした。かき氷屋。マジで。さあ、行こうで。めっちゃうまそう、これ。手前やめんな。森の。あ、出てきた。いただきます。めっちゃ気持ちいいね。冷たくて美味しい。当たり前。ん？かき氷。かき氷。何？そんな食レポねえだろ。なんか冷たくて美味しい。言っちゃってる。だ。肘痛くならんだろ。だ。今週もね、めっちゃいい一週間になりましたね。この動画が良ければ。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。ということで、僕最近インスタグラムを始めたので、概要欄からぜひぜひフォローしてください。今週もご視聴ありがとうございました。バイバーイ。え、ロビン、これロビン。